はい、どうも、トラ吉の無課金ハオーロードオリックス純粋編です。今日でログインが、673日目ですね。はい、現在2021年10月11日の、15時46分なんですけども、今回はですね、ちょっと契約書の方をね開封したいなと思います。A ランクチーム契約書2枚と A ランク契約書3枚、それと S ランク確率 10% 契約書ですね。ハロウィンログインボーナス8日目の報酬、これ1枚開封したいなと思います。合計6枚ですね。6枚開封して、まあ、オリックス純正ね、強化できればなと思ってます。はい、それでは早速いきますね。A ランク契約書3枚からいきます。1枚、2枚です。3枚ですね。はい、まあ、このアカウントオリックス純正だけでやってますんでね、ぜひオリックスの選手1枚でも出てほしいです。いきます。 A ランク役所3枚お願いします。オリックス来い。さあ、こういうね A ランクのランダムの契約書でね1枚でも出てくれると嬉しいんですけども、どうでしょうか。オリックス来い。今永選手、横浜ですね。はい、オリックスの選手お願いします。岩貞選手、阪神ですね。はい、オリックスの選手お願いします。増田選手、西武ですね。はい、見事にオリックス以外できましたね。横浜、阪神、西武ということですね。はい、まあいいです。はい、続きまして A ランク自身の契約書2枚開封しますんで、一応ね欲しい選手確認しておきます。はい、ですね、まあ、シリーズ2で言いますと、S ランク持ってるのが田島選手と杉本選手、 S ランク持ってましてね、極みではありませんので、この2名来てほしいですね。あと宮城選手は S ランクも A ランクも1枚も持ってませんので、ぜひ欲しいなと思ってます。あとシリーズ1で言いますと、上から山崎選手で、まあ、まだ覚醒させてないですけど比嘉選手で、田島選手、杉本選手、佐野選手、この辺りがね、まあ、S ランクを持ってて、極みではありませんので、この辺りの選手来てくれると非常に嬉しいです。はい、それでは A ランク自チーム契約書2枚ですね。いきます。1枚、2枚ですね。はい、S ランク持ってて極みではない選手来てほしいです。いきます。 A ランク自チーム契約書2枚お願いします。さあ、まあ、田島選手とかね、杉本選手とか山崎選手、佐野選手、そのあたり来てほしい。さあ誰、吉田選手はね、もう称号4も持ってるんですよね。はい、うーん、吉田選手とね山本選手以外が来てほしいですね。できればね称号4持ってますんで、お願いします。若月選手これでね、A ランク4枚目ですね。はい、S ランクは持ってません。はい、まあまあ、でも若月選手来たんで、まあ、4枚目ですんでね、まあいいかなと思います。はい、うん、まあまあいいです。はい、それでは、最後にハロウィンログインボーナス8日目の報酬、 S ランク確率 10% 契約書、これいきたいなと思います。もうこれはぜひね、もう S ランク来てほしいです。まあ、まあ、できればね、もちろんオリックス来てほしいですけども、とりあえず S ランク来てほしいです。いきます。 S ランク確率 10% 契約書お願いします。 S ランク来い。うん、いやー渋いな。いや渋い渋いないか。割れろ。あー割れへん。グラシアル選手、ソフトバンクですね。うん、残念。 S ランクもオリックスも来ず、残念です。はい、まあまあいいです。はい、しゃあないですね。はい、はい、今回こんな感じですね。まあ、ちょっとね契約書、まあ、若月選手が、まあ、A ランク4枚目やったんでまだいいかなという感じと、まあ、吉田選手もね、まあ、名前やってもいい選手なんでね、まあ、A ランク一応称号を持ってますけどね、まあ、よかったかなとは思います。はい、まあ、ちょっと S ランク確率 10% 契約書、S ランク来なかったのは残念ですけどね、また、頑張ってやっていきたいなと思います。はい、今回こんな感じです。また動画上げますんで見ていただけるとありがたいです。以上、トラ吉の無課金覇王ロードオリックス純正編でした。